武雄社長のだから金鋭堂。金鋭堂の武雄です。今日も、100にチャレンジをしていくわけですが、そろそろ、上げたいなというように思っています。まあ、そして、いろんな方の動画、まあ、見せていただいてるんですけど、まあ、その中で今日は、ちょっとアップの仕方というか、アップを少し変えていきたいと思います。まず、40で、まあ、15レップやるのは今まで通りとして、その間に、今までだと、まあ、80だったり85してたんですが、60を、挟みたいと思います。まあ、その分、その85、今までだと、まあ、40、15レップやって、85を3レップやって、で、100にチャレンジという形だったんですけど、まあ、いろんな方の動画、見てると、まあ、その途中のアップっていうのが、まあ、1レップ、まあ、1回だけ、上げて、そして、まあ、そのメインの重量に臨んでいらっしゃるっていうところを見てたので、まあ、その85で、3レップしない代わりに、まあ、60を1回挟んで、そして、85を1回上げて、そして、100に臨むというように、まあ、疲れをちょっとこう残さないようにして、今日はチャレンジをしてみたいと思います。それでは本日のメインイベント、100、3桁、今日しっかりチャレンジしていきたいと思います。残念ながら今日も上げれなかったんですが、まあ、感触は良くなってきたなと思うんで、次回もちょっとアップはこれでやってみて、もう一度しっかり100にチャレンジしていきたいと思います。
金栄堂ではさまざまな新しい情報や皆様のお役に立つ情報を発信しております。ぜひチャンネル登録をお願いいたします。だから金栄堂。